今から単語カードの作り方と使い方について説明をします。まず市販の単語カードをご用意ください。スペルを大きな文字で十分書けるように10センチくらいの幅のものがあれば良いでしょう。単語カードは80枚100枚といったまとまった数のカードが一つのリングでまとめられています。カードを作るときにはここから外していただいて、まず英語のスペルを書いていただき、裏返してこちら側に日本語の意味を書く。これを一つの単語につき一枚ずつ作っていってください。それができましたらまたまとめてリングにはめてめくりながら覚えていくと良いでしょう。何回もやって覚えてしまった単語に関してはもう外してしまって構いません。捨ててしまってもいいですし、別の箱にまとめておいて後でもう一度確認してみてもいいでしょう。でも覚えてしまったと思ったらカードの枚数は減らしていく方が効率がいいので、どんどん外していってください。それといつも同じ順番になってしまうと単語ではなく順番で覚えてしまうことになります。なので時々はリングから外してカードをシャッフルしてください。順番をバラバラにしても単語が読めるかどうかを確認するようにしましょう。そしてもう一つ練習の仕方ですが、リングから外したカードをテーブルの上に並べます。そしてカルタ取りをするようにドッグ、犬、このようにダイレクトに単語を読んで後ろの意味を確認すると効率がいいです。その時にこのまま英語でライオン、マウスと読めればいいですけれど、読めなかったとしてもこのスペルがネズミを意味しているというふうに分かればリングとしては完了です。家族の方とカルタ取りのようにするときにはことさらにここを英語で読まなくてもウサギと言ったらこのカードが取れればいいです。こういう練習の仕方もゲーム感覚で楽しんでみてください。そして単語カードはこの長さですけれども、中にはもっと長いものもあります。そういった単語カードを買ってきて単語ではなくセンテンス、例えば Good morning、 おはようございますというカードを作って同じようにやってみてもいいでしょう。もう一つストップウォッチを使って何秒で単語が読めたかなんていうチャレンジをしてみるのもいいでしょう。単語カードを使って楽しく単語を覚えてください。